あれからどのくらい時間が。
みんな、あと少し頑張ってくれ。やってやるか。どうした、アンブラ。何か来る。車か。あの。誰。タルコット・ハスタです。祖父がアミシティア家に仕えて
タルコット？はい。マジか。マジです。ノクティス様ですよね。はい、はい、そうです。ん？ああ、ノクティス様、変われって。会ってからでいいよ。あの、会ってからって。はい、わかりました。じゃあ。またお会いできて本当に良かったです。あ、お前もでかくなったな。そうですね。あれが10年前だから。10年。今頃みんな喜んでると思います。あいつらはどこに？基本的にはレスタルムです。ハンマーヘッドにもちょくちょく。ん？工場まだあそこにあるんですよ。シドニーさんが作業に出向く時の護衛や荷物運びですね。へえ。あ、皆さんハンマーヘッドの近くにいるそうなんで、そこで合流することになりました。ノクティス様の姿が消えてしまってから完全に夜だけになったんです。明かりはレスタルムのメテオだけが頼りで、人は大体そこに集まってます。他の場所は？死骸に襲われることが増えたんで廃墟になってるとこばかりですよ。ハンマーヘッドも整備工場としてはほとんど開くことないですけど、死骸退治の拠点にも使われたりで、人は出入りしてて、一応まだ店やってるってのは本当に珍しいんです。シドは生きてんのか？生きてますよ。でも何度か体調崩して、最近ちょっと元気がないです。レスタルムに引っ越したからかな。工場ともども移動するって話もあったんですが、工場だけはあの場所にって大騒ぎでした。あれの場所が変わったら別物なんだ。まあそう言いそうだわ。シドニーさんも気にしてないから工場はしばらくあの場所かな。今のシドさんはイグニスさんの届ける新鮮な魚料理だけが楽しみみたいです。死骸が増えて、やっぱりいろんなところで被害もあって、今はイリスとコル将軍が中心になって死骸退治を各地で請け負ってます。グラディオさんたちはしょっちゅうそこの手伝いをしてますよ。特にプロンプトはハンマーヘッド中心に。でも今シドニーさん仕事人間だからな。イグニスもか？言ってます。最初はみんな止めたんですけど、どうせ暗闇だから目が見えても意味ないって。見えないままか。そうですね。でもイグニスさんはだいたい一人で平気って感じです。実際グラディオさんやプロンプトも3人常に一緒って感じではないんですよ。それぞれ仕事を受けてて、一緒の時もあるし、そうじゃない時もある感じで。ノクティス様、着きましたよ。皆さん本当に喜ぶでしょうね。あ、僕はもう少しここにいますので、もし何か聞きたい時にはいつでも話しかけてください。何が王だ、ずいぶん遅かったじゃねえかよ。ノクタ、本当に帰ってきたんだな。なんだよ、ったく。待ちくたびれたぞ。悪かったな、いろいろ話が。中で聞こう。
今日はここまでにしよう。しっかり休んどけよ。もう料理は普通にやれんのか。ああ、問題ないな。人に頼らないとならないことは減った。もう少し頼ってもいいんだよ。意地になって全部やろうとするからね。まあ気にすんなって前に言ってたからな。いらっしゃいませ。いらっしゃい。さて、とうとう帰る準備か。あれ切る時が来たか。誇りに思う。ああ、腹引っ込めとけよ。来ちまったか。うん、ようやくね。待ち望んでいたんだがな。ほんと。最後まで付き合ってくれ。ああ、もちろん。当たり前だ。全部終わりにしよう。ってのは懐かしいな。いろいろ思い出すな。今の俺らなら何にでも勝てんじゃない。この辺りに王の剣がいるはずなんだな。王の剣が偵察や死骸相当のための拠点があると聞いている。もうちょっと先。さーて、そら、あんたはイグニス、ノクト、よし、あっちゃー、カエルになっちゃった。邪魔だよ。グラディオ、砕けちまいな。みんな少し頑張ってくれ。どうだ。俺らもまだまだやりゃできんな。おっさん臭いこと言ってんな。いやいや、男はこれからでしょう。だな。分かってるな。その調子だ。出た。終わりだ。
ボールだ。はい、ナイスクラディオ。消えろ。まだ新しい。近くに生き残りがいるかもしれない。急ごう。敵の、はい、さすがイグニス、大当たりに。気をつけろよ。よし、やってやる。緊張しなくなった。よっしゃ。まあそれなりには。すげえじゃん。ノクト。ああ、やったな。今のいいじゃん、ノクト。先進むぞ。ああ、迷いがないな。王の貫禄ってやつか。ここでは何だ。ついてきてくれ。コルはどうしてここに。俺たちはずっと戦い続けてきた。いつかお前が王が帰る日のために。この先が俺たちの拠点だ。もうここしか残ってはいないがな。こっちだ。みんな喜べ。王が帰還なされた。陛下、あ、よくお戻りに。陛下、王よ、この日を一日先週の思いでお待ちしておりました。
我が同胞、勇敢な戦士たち、よくここまで耐えてきたな。感謝する。みんな苦労をかけた。闇が世界を覆っても俺たちの心まで覆い尽くせはしない。大切な人を失ったとしても、未来まで失ったわけではない。俺たちは未来のため最後まで戦い、失われた光を取り返す。すべては王のために。すべては王のために。武室に王が帰ってきたな。まったかい、待ってるね。やはり俺たちの王だ。調印式の際、一人の王の剣が帝国軍からルナフレーナ様を守り抜いたそうです。それが王の剣の誇りとして語り継がれています。シドニーさんからの依頼をお伝えします。シドニーから？インソムニアにある特殊な機械のパーツをいくつか集めてほしいとのことでして、すでに現地には王の剣のメンバーを一人派遣しています。無口なやつですが役に立ちます。合流して作戦に当たってください。行き先は地図に記載済みです。お役に立てると思うので、ぜひ同行させてやってください。ああ、よろしく頼むな。これを持っていけ。これでこの辺りのシャッターが開けられるようになるはずだ。助かる。コルはこれからどうする？俺は帝国の残党どもの駆除に当たろうと思う。手伝うよ。貸しでも作る気か？準備ができたら作戦担当のヨーゼフに声をかけてくれ。必要なものはそこの販売機で購入可能です。いまだにお金が必要なんですけど。お、何か違うのか？ノクトは知らないかもしれないけど、今じゃギルが使える場所は限られてるんだ。レスタルムとかじゃギルの代わりにメテオのかけらってのが流通してるんだ。あ、プロンプトさん、写真がお得意だとお聞きしましたのでお願いがあります。何？作戦のためオートの何か所かで写真を撮影してきていただきたいのです。我々も撮影班を編成して活動したのですが、死骸が多く成果が上がりません。よろしいでしょうか？そっか、やってみるよ。俺にやらせてくれないか？自分でオートの状況も見ておきたい。わかった。じゃあみんなで行こうか。作戦担当のヨーゼフです。目的は帝国軍残存戦力の殲滅となります。未だ町の数カ所で帝国の基地が稼働しています。コル将軍が偵察を兼ねて先行しますので、現地にて合流後戦闘を開始してください。わかった。では勝利を信じております。
よし、イグニス、作戦考えるぞ。仰せのままに。行こうぜ。おう。気にすんだな。やっと来てくれたんだ。待て！ようこそ我が王都インソムニアへ。おもてなしをしなきゃね。なんだありゃ。じゃあ始めようか。君の父上が命を削って張ってた魔法障壁だよ。城に簡単に入ってきてほしくないから真似してみたんだけど気に入った。ふざけるな。ふざけてるのはそっちだろ。そうそう、城門も番犬に守らせてるんだ。せいぜい頑張ってね。Let's go!
だ。これが真の王の力ってやつだ。うまくいったな。わかってるな。エグニス一気に行くぞ。受け取れ。ちょうどいい相手だったな。止まって見えるってやろ。ノクト。先を急ぐ。
一気に行くぞ。受け取れ。サンキに選ばれし真の王に力を。すべては我らが王のために。星を覆う闇を払うため、カンナギの命により、我らの力をもっていざ道を開かん。神の願いも託されたんだな。ああ、やるべきことは一つだ。
ここで休めそうだね。助かるな。必要があれば使おう。今日はここまでにしよう。しっかり休んどけよ。またした。行こうぜ。変身イフリート、人を愛した標人と対をなす神、彼がお前たちを出迎えたいそうだ。じゃあ待ってるよ、上で。気をつけろ。笑って迎えてはくれないぞ。ロッド！大丈夫？一旦隠れろ！引きつける！ロッド、こっちだ！急げ、次が来るぞ！立て直せ。援護するよ。この…死ね。くそ。油断はする。冷静に行こう。お前変わったな。そっかな。くらえ。
な状況だ。反撃してくるんじゃないの。早く消し止めるぞ。ノクト。眠って安らかに。ノクティス、我らはあなたと共に。約束は必ず守る。素晴らしい戦いだったよ。今からそっちに行く。おとなしく待ってろ。魔法障壁は破られちゃったんだけど、障壁は一つじゃないんだよ。歴代の王様たちが相手してくれるよ。嫌いな奴同士が戦うの楽しみだな。ウロボロシ、分かっている。ノクト。
邪魔だよ。大丈夫か？悪い。盾がこのざまってのはいけねえよな。先はまだある。行こうぜ。明るいね。あいつがつけたんじゃねえか？ああ、俺たちを呼んでるんだろう。エレベーターは機能してんのか？ああ、使えそうだよ。まったく手厚い誘導だな。いいさ、無駄足踏まないで済む。着いた先は王の間か。アーデンもそこかな。好き勝手しやがって。全て取り戻さねばな。ああ、決着をつける。今度は俺がノクトを守る。
無理すんなよ。友達が困ってる時助けるのは当たり前だろ。大丈夫、先に進もOh!
しようよ。なすべき使命を果たし、再び闇なき世界を。兄を、アーデンを解放してやってくれ。みんな、よくやってくれた。あとはあいつを倒すだけだ。子供の頃この部屋が嫌いでな。え、どうした？あと少しだね。さあ行くか、ノクト。あ、いや、ちょっと待ってくれ。プロムト、写真見てもいいか？え、いいけど。一枚だけ欲しい。持っていきたいんだ。そっか、わかった。じゃあほら選びなよ。戦ってる最中の写真もいいだろう。いろんな店を回ったり、街を歩いたりも楽しかったね。景色はいつも新鮮だったな。いい車だった。最後まで力強く走り抜けてよ。レガリアか。本当に世話になったな。出航する日にカエムで撮った写真。いい写真じゃん。じゃあ持ってってくれるのはそれだね。ああ。残念なお知らせです。ここ座りに来たんでしょ？もう空いてないってさ。お前に座る資格はない。そこは王の椅子だ。待ってたよ、ノクト。待ちくたびれてイライラしたけどね。やっとオーケーを未来ごと潰せる。
積年の恨みってとこか。執念深。玉座にいるのか。ああ、すぐにつまみ出す。あそこは俺の椅子だ。何をした。これは俺たち王の戦いだ。無駄なものはいらない。さあ来い、ノクティス。終わらせてやる。何も知らなかった非力な王子がどこまで成長できたんだろう。失望させるな。こちらが先に倒れるか。歴代の王様たちじゃないか。使命を果たす準備はできていると。
親が死んだ時バカ騒ぎして遊びほうけていたガキが、恋人が死んだ時疲れ切って横で伸びてた間抜けが10年程度で俺を超えたと思うなよ。俺が終わったね、王様。死骸を排除して平和な世界を作るのか。俺をまた歴史から消し去って。でも、今度は眠れるだろう。目を閉じろ。もう目は覚まさねえよ。先に行って待ってるよ。ここまでになるか。ああ、そうなる。頼むぜ。頑張って。プロンプト。グラディオ。エグニス、あとは頼んだ。常に胸を張って生きろ。どうかご無事で。帰ったよ。ちゃんと胸張ってさ。遅くなったけど強くなった。ありがとな、ルーナ。みんな、親父、一緒に過ごせて幸せだった。ルシスの王よ。
行くぞ。はい、せーの。ほんとないわ。ないよな。ノクティス王子、調子に乗りすぎたな。しょうがないでしょ。なんとも幸先の悪い。グラディオ頼む。なんだ。一人で押してくれ。バカ言ってんじゃねえ。でも俺ら手離しても変わんないでしょ。プロンプトは話してねえだろうな。無駄に話していると疲れるぞ。いい子に席変われ。さっき勝ったばっかりだろ。ノクト、次俺でしょ。だそうだ。When the night has come and the land is dark and the moon is the only light we'll see. No, I won't be afraid. Oh, I won't be afraid. Just as long as you stand by me. So darling, darling, stand by me. If the sky that we look upon should tumble and fall, or the mountain should crumble to the sea, I won't cry, I won't cry, no, I won't shed a tear, just as long as you stay. Stand by. お前ら押してるか？押してるよ。押してる。もう近いはずだが。あれ？あ、あれあれ、看板でしょ？おう。マジか。全然近くねえし。おい、押せ。ああ。4人でキャンプなんて久しぶりだな。そうだな。あのさ、
どうした？俺は全然出てこねえな。俺な、覚悟して帰ってきたんだよ。けどなんかこうしてお前らの顔見たらさ、悪い、やっぱつれえわ。そりゃつれえでしょ。ちゃんと言えたじゃねえか。みんなどうもな。俺お前らのこと好きだわ。
ルナ・フレーナ。息子に指輪を届けてくれてありがとう。知っての通り頼りない息子だが、最高の息子だ。どうかよろしく頼みます。ありがとう。